乙女は全然そんなことないけど、乙女が学歴中。とは言っても、本人はマーチなんだけど、現役合格が大の自慢。私は地方の公立で、乙女に、そんな大学、知らなーい、ぷぎゃー。されたが、乙女の大学と私の大学って、レベルは全然変わんないよ。と、逆に、ぷぎゃー仕返してやった。そしたら、乙女の大学は、全国的に有名な大学だから、倍率から何から違うから。と怒鳴り返してきたけど、それ以来、私には何も言っては来ない。その代わり、高卒の義弟嫁に、ねちねち絡むようになった。他の人がいるところで言うと、義弟とか義両親とか、フルぼっこにされるので、義弟嫁が一人、もしくは、私と一緒の時にしか言ってこない。その言い方ってのが、やっぱ、大学って、人生で、一番いろんな知識を入れていく場所だから、そこに、行ってない人って、なんていうか、話も合わないっていうか、知識レベルが違いすぎると、ちょっと、ねえ、みたいな、がたっぷり入る感じの、いやーあーな言い方。聞いてると、本気でイラつくんだけど、私も義弟嫁も、まあ、遠距離なんで、たまのことだからと無視してた。そして、この春、なんと義弟嫁が大学に合格。しかも、いわゆる旧帝大。破裂しそうなほどカッカしてることめに。義弟が、嫁の方がずっと。なんだ、お前の好きな言葉？ああ、知識レベル。知識レベル、レーベル？あれがずーっと高いんだよな。そりゃ、今まで話も噛み合わなかったわけだな。と爆笑。そして、今年卒業の乙女は、無事に就職浪人しそうな勢いだ。先日の法事であったんだけど、乙女は、こっちを見ようともしない。おまけに、親戚がみんなで、義弟嫁の、知識レベル、の高さを褒めたたえたので、乙女は部屋にこもってしまった。義両親が、義弟に、学費の援助を申し出たが、俺の会社でやりたいから、と断っていた。もともと、義弟嫁は、高校で親御さんを亡くして、お姉さんとお兄さんに学費を出してもらってたそうだ。なんか、どっちもかっこいいなって思って、スカッとした。うちの夫が34歳、私が30歳。義弟が29歳、義弟嫁28歳。乙女が22歳。末っ子長女で、しかも年が離れてるから甘やかされてんだ。義両親はしっかりもんだけど、やっぱり、娘には甘いというか、特にうとが。